そしてこんにちは皆様。チベットディスフィクへようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして知事に関する1週間のニュースをお送りいたします。それでは皆様、まずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は第25回書店祭りでアジェラムチベットオペラの劇団らと謁見しました。ダライラマ法王はインド政府関係者と特別謁見を行いました。アバ県キルティで81歳の男性ダビン氏が焼身自殺しました。ペンバツリン出席大臣はインド各地のチベット人教習校を訪問中です。ソナムテンペル議長は中道のアプローチのためのチベット人国際活動第5回総会の閉会式に出席しました。チベット事務所ワシントン DC のナムゲルチュル代表はジムマカガバン下院議員とブラウンバック元大使らに面会しました。芸術と文化に関する講演会を開催しました。CTA はダライラマ保護代表事務所南アフリカとベルギーの新代表を就任しました。チベット事務局ジャネーブは NS カンターフリーダム氏の来訪を歓迎しました。第25回書店祭りがダラムサラのチベット舞台芸術学院チパで開催されました。人権と民主主義のためのジャネーブサミットに詩人で人権活動家のテンジン・ソンドル氏らが登壇しました。ブラステルのジャミアン・ロフェル日曜学校にてノーベル平和賞32周年記念日兼子ども文化の夕べのイベントが催されました。4月7日木曜日の朝、ダライラマ法王はツグラカンにて第25回書店祭りに出演するアチェラモチベットオペラの劇団らと中東政策審議会の参加者に謁見されました。法王は書店祭りの開催を祝福して祭りで行われるアチェラモはチベット固有の文化であることについて強調しました。法王はまだ中道アプローチに関して我々は暴力に訴えることも中国人をチベットから追い出すこともできません。しかし我々は中道のアプローチを通して自分のアイデンティティを守り続けながらも中国人と平和的に共存する方法を学んでいくことができるはずですと述べました。4月4日月曜日、ヒマーチャルプラデーシュのカングラ区のインド人の政府関係者らと短期間対談してインドへ亡命したばかりの頃の日々を回顧しました。法王はダラムサラへの深い愛と親近感を表明してインド政府や国民、特にインドの政府関係者らや警察関係者らの揺るぎない支援と警護に感謝の意を伝えました。Actually, on many occasions I mentioned I'm guest of Indian government and stay here very comfortable and complete freedom. So I want to thank local officials. You really provide me this opportunity. Completely comfortable. 警察副長官、警察署長と副署長、地方行政官らが謁見しました。3月27日、新たな焼身自殺の事例が報告されました。チベットのアバ県キルティ市出身のダビン氏81歳は中国政府による弾圧に対してキルティ総院近くの警察署の前で焼身自殺をしたとのことです。焼身抗議を図った後、ダビン氏は警察に連行されて交流会で死亡したと伝えられています。
81歳のタビュン氏はアバ県にあるメルマという遊牧民の村の出身で、彼はいつも中国の弾圧的な政策に対して声を上げ、ダライ・ラマ法皇への深い敬意を表明していました。先月、チベットの神殿ロサルの数日前にポダラ宮殿の前で著名なチベット人の歌手であるセワン・ノルブ氏が焼身自殺しました。情報筋によれば、チベットのカム州のキグドでも別の焼身自殺事例も確認されましたけれども、現時点で身元は不明のままです。4月4日月曜日、中央チベット政権は焼身自殺抗議を行った彼らを悼み、ペンバツリン出席大臣はチベットの大義のために命を懸けた彼らを称え、連帯の念を表しました。3月30日水曜日、ペンバツリン出席大臣はダラムサラを出発してデイリー、オリシャ州、チャッティスガル州、マーラスタ州のチベット人コミュニティを1週間にわたって公式訪問しました。大臣は4月15日まで各地の教塾、学校、僧院などを訪問しました。亡命チベット議会の憲法ソナムテンペル議長は4月6日水曜日、マクロードガンジのウッドカースルホテルにて中道のアプローチのためのチベット人国際活動の第5回総会の閉会式で主賓として挨拶されました。スピーチの中で議長は活動において努力することと方針を理解することの重要性を説きました。さらに出席者に対して中道のアプローチについて可能な限り中国人と対話することを奨励しました。チベット事務所ワシントン DC のナムゲルチュルブ代表とダシドゥンルブ事務局長は4月1日金曜日、ジム・マクガバン下院議員と彼の事務所で面会しました。チュルブ代表はジム・マクガバン下院議員に対して CTA が中国とチベットの対話の復活のために行っている取り組みや出席大臣の公式訪問、そしてワシントン DC で開催する世界チベット議員会議 WBCT の予定などを再確認しました。下院議員はチベットの大義のために継続的にさらなる支援を行うことを約束しました。ナムゲルチュルブ代表とダシビンゾ事務局長はまた RIF サミット2022の現副議長であり、元国際宗教の自由大使サムエル・ブラウンベック氏にも面会しました。会談ではオルザゼや米国チベット問題特別調整官の特別補佐官であるライエン・フレイ氏とともにペンバーツリン出席大臣のワシントン DC 公式訪問の予定についても討議しました。チベット事務所ブラジルのジグメツリン代表はファースト・ゴディ氏の要請により学生15人を対象にチベット文化やチベットの活動について講演を行いました。元外交官であるファル・ゴルディ氏は現在ブラジルのサオパウロ市にて高度教育機関のアジア文明センターのコーディネーター兼アジア学の教授を務めています。ジグメツリン代表はシリ・ボエル博士と短歌アーティストであるナワン・ロードヨ氏とともに登壇してチベットの芸術、文化、そしてチベットハウスの目的かつ実況内容について簡単に説明しました。CTA の事務局は南アフリカとベルギーの事務所の新代表を発表しました。ダライ・ラマ保護事務所南アフリカ共和国の新代表にツェリン・チュンソム氏、ダライ・ラマ保護事務所ベルギーの新代表にリンジン・チョルン・ゲンカン氏が就任しました。ツェリン・チュンソム氏は現在内閣で補佐官として勤務しています。一方ではリンジン・チョルン・ゲンカン氏は現在ベルギーのブラッセル市にあるチベット事務所で EU アドバカシー担当官を務めています。チベット事務局ジャネーブは3月28日月曜日、バスケットボールのチャンピオンであり人権活動家でもあるエネス・カンタ・フリーダム氏を招きました。チベット事務局はアネス・フリーダムに
チベット国内の状況を説明して、人権及びチベットへの支援をさらに強化するために協力していくことができるように調整すべく議論を催しました。NS カンタ氏はこれからも声を上げ続け、チベットを擁護していくことを約束して、自身の自由な立場を利用して中国によるチベットや中国各地での人権侵害にスポットライトを当てていくとの決意を述べました。中国の残忍な人権侵害に警鐘を鳴らす NS カンターフリーダム氏の英雄な努力が認められ、人権と民主のためのジャネーブサミットは彼に2022年勇気賞を授与することを発表しました。第25回チベット書店祭りが4月6日水曜日からダラムサラにあるチベット舞台芸術学院ディパで開幕しました。ペンバツリン出席大臣は主賓として開幕行事に出席し、特別ゲストの7代目キャプチェ・ユンゼリン・レムチェに同行しました。アルナジル州の宗教文化局長であるシリ・ジャベ・ワンデ氏も来賓として行事に参加しました。出席大臣は挨拶の中でチベットオペラアジェラモの創始者であり、14世紀の社会貢献活動でも有名なオペラ歌手ヨギ・タンドンギャルボの物語を簡単に説明しました。またチベット人に対して CJ による支援を円滑に活用しながらチベット文化の保存と復興に貢献するように訴えました。チベットオペラの祭典は4月13日まで行われ、さまざまなチベット人居住地から6つ、そしてネパールとアメリカから1つずつ計4つのチベット人劇団が上演しました。4月6日水曜日、外交や人権の世界的な拠点であるジャネーブでは第14回人権と民主主義のためのジャネーブサミットが開催されて、政府的反体制派、現役政治犯の代理人、そして人権活動家が参加しました。中国での人権のための戦いと題したサミットの特別セッションでは、チベット人の詩人で人権活動家のテンジン・ツンドル氏、ウイグル人のためのキャンペーンの創始者であるロシン・アバース氏、そして香港ウォッチの政策アドバカシーのジョイ・ツワの3名が参加しました。4月8日のサミットでは、テンジン・ツンドル氏がチベットでの旅と牢獄の経験を語り、歴史的な事情を明らかにし、自国政府による弾圧かつ迫害を受けた中国人を気遣い、聴衆の心を揺さぶりました。ジュネーブサミットのパートナー NGO の一つであるスイチベット女性協会は、チベット人活動家のテンジン・ツンドル氏の登壇を実現しました。ツンドル氏は今後もヨーロッパの各地でチベット擁護のツアーを行う予定です。新型コロナウイルスに対する規制が緩和される中、宗教文化省の管轄下にあるブラッセルのジャミアン・ロフェル日曜学校でノーベル平和賞32周年記念日兼子ども文化の夕べのイベントが行われました。チベット事務所ブラッセルのダシ・ブンゾ大王は挨拶の中で、若い世代がチベットの文化、言語、そして価値観を守ろうとしている心構えを称賛しました。この団体はベルギーで372人以上もの子どもたちが学ぶ学校を運営しています。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴ありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。